敵艦隊のやれや私たちがあのけどさ、本船の方に残ってるのって昔戦った駆逐艦や巡洋艦クラスの無人艦ばかりで大したことなかったわね。おまけに戦法も単調でしたし、私たちと戦った際のデータはこちらの無人艦隊には反映されていなかったみたいですわね。だからって油断するんじゃないよ。まだ後ろからエオニア軍の本体と黒き月が追いかけてきてることには変わりないんだから。おそらく一両日中には黒き月を含む本体が追いついてくるはずです。でもきっとなんとかなりますよね、タクトさん。白き月、よかった。私たちを、しかし、失礼。そうですよ、そうですね、白き月、白き月。はい。あるいはそんなはずは。心配ない、シャトヤン様、つまりエオニア軍が。ちょっと待て。ふう、あたし、あ、王子。そうだ、では、ね、不満な。うん、た、とぼけるだ。はっきり名前を言われなければ認めんつもりか。ならば言ってやろう。ランファ・フランボワーズのことだ。勘違いするな、責めているのではない。ただ一つ聞いておきたいだけだ。タクト、そなたの思いは確かなものなのか。世界の誰よりも大切に思っているのかと聞いているのだ。答えよ、タクト。そうか、よくぞ申した。では見事その者の心を射止めてみせよう。そなたの気持ちはよくわかった。伝えてくれたことを嬉しく思うぞ、タクト。それでは白き月の封印を解くことにしよう。ん、これ、ん、そうだ、そもそも私、そしてだ、今な、話が長っ。終わったぞ。うん、さっきの L、 了解しました。白き月、返事が来るかな。白き月、 L 氏、シャトイ、あなたたち、ああ、タクト、ここまで。おい、タクト、シャトヤン、シバオ、シャトヤン、私もで、ともかく勝手に受かる。了解、了解で。何そわそわしてんのよ。あんたでも緊張することなんてあったのね。あんたね、私の目の前でよくもそんなにデレデレしてられるわね。どうだか、後で覚えてなさいよ。そなたたち、静かにせんか。なんだか、しゃ、し、はい。エンジェル隊、今まで。いえ、
正直ですが。そうでは、はい、わかり、そうです、そのぶですが、それと、わかります、紋章機、そしてエルシオール、広い。地表近くにある研究施設や工場とは比べ物にならないわ。エルシオールや紋章機ももう到着してるね。どこをどう通ってきたのやら。おい、タクト、宇宙港で。ここは、そして、そう、それを、今からおよ、その女、おそらく、どうやっていずれに、それが、そうです。その後、失われた。そうやって、今のトランスバール公国が発展していったんですよね。今とな、一つは、それは、このプラン、あの、シャトヤン、その確かな、ええ、白き月、やはり、そんな、白き月と黒き月がついになるものだなんて、二つの月が、なぜつかが、私には感じるぞ。今から五年、白き月、その絵を、あるいは、それだけはなんと、ですが、はい、こちらブリッジ。今、その、明日の、気にしても始まらないわ。私たちだけでも、派手にやっつけてやるわよ。私たちにで、私に、そんな、あの翼、そして、そうです。その地、ロストテクノ、当時の剣、紋章機、わかっている、あなた方、では、シャトヤーン様、何でしょう。あな、それと、マイヤ、は、た、わ、ここならば、シャ、いや、この、ですか、シブ、え、ま、マイヤーズ、それは、いや、マイ、今、はい、ほ、で、はい、マスキノス、そして、そして、あの字、逆に、そう、は、し、わ、そ、シブ、わ、この、シャト、そうで、11、私は、たく、ご、今、母の誰から今回の、でも、私、いいえ、え、あ、でも、私に、世界中、で、いいえ、もう、私の、ありがとう、母、シバ、私は、その、母と、はい、ずっと夢見、私も、母、白きの、私、今、シバ、あなたの、はい、タクト、いや、私はまだ幼い。だから、もちろん、今までど、そこでタクト、いずれ、タクトに力を貸しても、ダメだろうか。引き受けてくれるか、それでこそ。知らなかったの。そんな顔をするな。うん。そなたの思うようにことをなすがよい。よい返事だ。では、タクト、明日の戦い、決して死んではならぬぞ。必ず勝て。母上と共に、白き月から、そなたたちの戦いを見守っているぞ。あら、タクトさんじゃありませんか。よろしければこちらでご一緒いたしません？あ、はい。なんだか目が冴えてしまって。エンジェル隊に配属された時には、こんなことになるなんて思ってもいませんでした。
ですが、これはこれで大変興味深いことだと思っていますの。だってこの戦いは広告の命運をかけたものであると同時に、数百年もの時間に連なる二つのロストテクノロジーの決戦でもあるのでしょう。自分の悩みや世俗のごたごたもこのスケールの前では霞んで見えますわ。え、自分がこれほどの大事件の当事者となるなんて考えただけでワクワクしてきますわ。そうですか、それは良かったですわ。あとはこれをハッピーエンドにできれば言うことなしですわね。はい、明日はお互い頑張りましょう。そうだな、確かに今日はいつになく疲れた。シャトヤ、それ、お、いし、さと。ま、はい、ま、し、そ、だけ、し、それ、ろ、せ、え、がんば。あら、タクトじゃない。うん、まあね、なんだか目が冴えちゃって。そう見える？そうだといいんだけど。本当はね、こうして体を動かしていないと不安でしょうがないの。この戦いには広告の運命がかかってるんでしょ。そんなにたくさんの人の未来を私たちだけで本当に救えるの？いつもの私、それってどんな私よ。そんなの私の一面でしかないわ。私は平凡な、どこにでもいるただの18歳の女の子よ。違うところがあるとしたら、カンフーファイターを動かせるってことだけ。それなのに、なんで私がこんなバカみたいに大きな話に巻き込まれなきゃなんないわけ？正直、今すぐ逃げ出したいくらいよ。ねえ、タクト、私どうしたらいいの？どうしたら広告のみんなの期待に応えられるの？どういうこと？え？もちろんよ。当然じゃない。大切よ。
幸せになってもらいたいし、その人たちの未来を守りたいと思う。どうして？なんだか胸の中が軽くなったような気がするわ。私、頑張る。私の大切な人たちと、もっと大切な人のために。それじゃダメよ。ちゃんと聞いてなかったの？私は、私にとって一番大切な人、タクトのために戦いたいの。そう、私はタクトと自分の幸せのために戦うわ。だからタクトも私のために戦うって言って。私だけじゃ不公平じゃない。タクトも約束して。私にとって一番大切なのはタクトよ。だからキスでタクトの力を分けてほしいの。お願い。タクトがキスしてくれたらこの戦いにも絶対に勝てるわ。私には分かるの。そう、そして私とタクトの運命もね。タクト、お願い。タクト、絶対に勝ってみせる。だからずっとそばにいてね。戦いの間もその後もずっと。うん。エオニア軍引き続き接近中。あと10分で戦闘中域に入ります。来たか。これが最後の戦いだな。総員、第一戦闘配備、最終チェックを急げ。シャトヤーン様の話だと、これがエルシオールの本来の姿だそうだ。浮かれるのはいいが、それに飲まれるなよ。これはおもちゃじゃない、立派な兵器だ。それを理解せずにむやみやたらとぶっ放すような、お前もエオニアと同じになっちまうぞ。それが思いのほか調整に手間取っています。出力が上がらなくて、発射に必要なエネルギーが充填されるにはまだ。なんだと？
せっかく取り付けたのに肝心の時に発射できなかったらシャレにならねえぞ。現在整備班を総動員して調整に当たっています。もう少し時間をください。まったく厄介な代物だな。400年以上眠っている間に錆びついたんじゃないのか。ふと思ったんだが、ひょっとしてクロノブレイクキャノンも紋章機のように使用者の意思が関係するのか。つまりだ、エネルギーチャージが進まない原因はタクト、お前の気合が足りてないからなんじゃないのか。とりあえず試しにもっと気合入れてみろ。クロノブレイクキャノンが撃てなくてもいいのか。エオニア軍、まもなく戦闘中域に入ります。司令も副司令もふざけてないでちゃんと指揮してください。